厚岸町の沿岸では去年赤潮とみられる影響でウニの8割以上が死に、被害額はおよそ10億円に上っています。今日厚岸漁協が放流したのは厚岸の親ウニから育てた直径12ミリから15ミリの稚ウニ30万個です。漁獲できる大きさになるには4年から5年かかるということです。4月の後半になってきてようやっとなんかウニも生きたウニが少し見つかるようになってきたというかね、おおむね8割9割ほぼ死滅してますんでね、今後の種苗の、ね、成長に期待したいと。厚岸漁協では6月にも稚ウニの放流を予定しています。